こんにちは、こんばんは、ゆうみです。さっき初投稿したんですけど、今から30秒間にゲップを何回できるか試してみようと思います。よし、やろう。はい。ちょっと待っといて。ちょっと待ってね。ちょっと移動しますの。ここでやん。はい、どうぞ。ショートカットするから大丈夫。腕。3、2、1。おい。聞こえる。何回？風じゃなかった。40 40何回したぞ、多分。40、ミカさんやな。みんなもやってみよう。See you.